はい、こんにちは。スタジオ K の茂木です。今回はですね、手抜きクロール、まあ、要はこの楽なクロールで、それで速いタイムで泳ぐっていう、その楽しつつ速く泳ぐっていう、一種その矛盾した状況というか、普通は楽に泳いだら遅いし、速く泳いだら疲れるっていう、そういう状態が普通だと思うんですけど、まあ、僕一応元中長距離選手なので、中距離っていうと、だいたい200メートルとか400メートルが中距離です。で、長距離っていうと1500メートル、もしくは海のオープンウォータースイミングとかで10キロとか、そういう距離が現役時代得意で、特にこの中距離の方ですね、ここってまさに楽に速く泳がないといけないんですよ。長距離で10キロとか1500メートルとか、それなりに長い距離があれば、そこまでスピード上げる必要なくて、2ビートとか楽なクロールで、割と序盤からゆっくりいけるんですけど、これが200メートルとか400メートルになると、そこそこのスピード出さないといけないけど、でも、ゆっくりすぎちゃうと、もう、スピードレースなので、みんなに置いてかれるみたいな感じになるので、楽だけどスピード速い状態で泳いでいって、で、ラストの50メートルとかでしっかりラストスパートをかけられるような余力、体力を残しつつ、でもスピード上げて泳ぐっていう、そういうのができないと、中距離で、まあ、日本のそのトップクラスに行くっていうのはできないんですよね。まあ、なので僕がその現役選手時代に培ってきた楽だけどスピードを出していくためにどういったことを気をつければいいか。で、そしてそれをやる上で一番大事なのは自分の主観的な状況をしっかり認識することなんですよ。水泳に限らず運動ってほとんどの大部分この無意識が働いてるんですけど、その無意識がどういうふうにやってるかっていうことをできるだけ意識に拾い上げて、自分が無意識で勝手に行っている癖とか力の入り方とかそういうのをいかに意識で拾い上げてそれを意識でやめていくかっていう、そういう部分が楽に泳ぐっていうことをやる上で、まあ楽っていうのも主観的な問題ですよね。客観的に誰かから見てあの人楽だねとかっていうのは間違ってることもある。その人本人だけしか本当に楽かどうかっていうのはわからないと思うので、そこを自分自身と向き合ってしっかり高めていく練習方法。まあそういうのを今回の動画の中でお伝えしようと思ってます。で、実際にですね、オアシス金町店さんで毎週木曜日にやってる朝スイム、そこで動画を撮ってきて、楽にクロールを泳ぐための練習方法ですね。まあ、楽に泳ぎつつスピードを上げるための練習方法。これを水中でレッスンしてる時の動画を撮影してきましたので、それを見ていただいて、まあ、皆さんがご自分で、あ、この練習方法は使えそうだなとか、この考え方使えそうだなっていうところを真似して練習していただければいいと思います。で、初めの方、片足に乗って足をとにかく力を抜いて、その抜いた状態で動くっていうのを、まず泳がずに、そのプールの中に立った状態で感じる練習。僕はあくまで主観的なものにアプローチしたいので、客観的に見てこうこうこうでっていう、ここの例えば膝の角度が何度ぐらい屈曲でとか、股関節内旋がとかっていうことよりも、自分の頭の中で主観的に自分の状況とか状態を感じる、それをまずやってから泳ぐっていうのが一番いいと思ってるので、まあ初めの方はそれをやってます。その後リラックスした状態、キックを維持して片手クロール。で、その時気をつけるべき点。そしてそれを維持して両手クロールを泳ぐんですが、それを徐々にテンポを上げていく、ビルドアップっていう練習方法なんですが、そのビルドアップをする上で気をつけてほしい点、その辺を解説してます。では実際に水中映像を見てみたいと思います。抜いた人はこれ力入ってるので、力抜いたまま右足動かそうと思っても動かない、はい、この状態、ここから右足が動くだけの最小限の力で上げて、その力さえ抜くとまた落ちていくと思います、はい、右足が持ち上がるだけの最小限の力で上げて下ろす、これぐらい力を抜いてキックしてください。今度右足に体重乗せて左足を浮かせます。で、そのままだらーっと完全に力を抜け切って、力抜け切ってると上げようって頭で思っても力が抜けてるから実際足が上がらないっていう感じになると思うんですけど、その状態から足が上がる最小限の力で上げて、その力を抜くと落ちていきます、はい、そういうのを何度か繰り返して、力が抜けた時の足の感覚ってこういう感じなんだなっていうのをまず一回ちゃんと確かめる。できた気になってても案外できてないとか、もしくはできた気になってても自分のレベルが上がったことでもう一回改めて基礎をやってみると全然前やった時と受け取り方感じ方が違うとかっていうことが起こるので、まあこういうのは何度もそのやっておいた方がいいと思います。
で、その感覚でもってキックをしてください。足は強く水を押すとか蹴るとかじゃなくてリラックス状態をキープして今みたいな感じで動かします。で、水面近くでペダルを漕ぐみたいな感じ、水面近くで自転車のペダルを小さく漕いでるみたいな感じで蹴れるといいと思います。ペダル漕ぐって言っちゃうとどうしても足の裏で押したくなっちゃって足首がこう曲がったままで、足を動かしちゃう人もいるんですけど、足首は伸ばしたまま小さいペダルを漕ぐような感じでキックしていくと、まあ、比較的楽にキックができるかなと思います。一回その感じでキックやってみます。同じリズムで動かし続ける、いい感じでやって途中から悪いでやります。悪いでやるとすごい疲れる時々ガンガンガンって蹴ってその後またダラダラダラって蹴ってガンガンって蹴ってもその分そんなに進むかって言ったら進まないし疲れるので、あと体もブレちゃうので、ダラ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 っていう感じでキックをしてください。まあ、これでまず25、4回やってみましょう。今の楽なキックに手を合わせます。で、初めは両手でやるより片手クロールの方が合わせやすいかもしれないので、壁蹴った後にまず今の楽なキックできるだけ力を抜いたまま動きを止めたりとか、ゆっくりにならないようにタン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 一定のリズムでキックして、それに片手のクロールを合わせます。行き右手で帰り左手でやったら、その後両手のクロールで、楽なキックに手を合わせてください。で、キックをとにかく止めないように手でグッて力強く水を押したりするとその瞬間足もグッて力が入って固まって止まるので、手も水をただ撫でるぐらい、伸ばす時とかもこうビーンって伸びないようにダラーって伸びて、かく時もここで水をガツンとこう強く押さないでダラダラダラーってかいていく。そうすると足はずっとリラックスした状態でキックが止まらずにキックを一定のリズムでキープできると思うので、それをまず片手でやって、それができたら両手でやるという感じで、右で行って、左で返ってきて、で、その後両手のクロールで4回やってみましょう。じゃあまず片手で1回やってみます。こちらで行きます。これをやって今度両手でやってください。じゃあ今度両手でやってみます。で、壁を蹴ってすぐに手を回さないで、まあ、5メーターかもうちょっと先ぐらいまでキックしてから手を回してください。押そうとかすると力入って足止まります。で、今特に何の技術も使ってない、ただリラックスして動いてるだけなんですけど、それでもそこそこスピード出ると思います。あれにもうちょっとキャッチの技術を入れるとか何か技術入れるともうちょっとさらにスピードが上がるんですけど、まあ、リラックスして動き続けてるだけでもそこそこスピード出ます、はい、なので、強く水を押すとか強く水を蹴るとかしなくても結構スピードはそこそこ出るので、まずそこができた上に何かいろいろ技術を乗せるっていう感じにした方がいいと思うので、まあ、とにかくリラックスして動き続ける、はい、これを一回やってみましょう。右手で行って左手で返してその後両手で4回、はい、やってみましょう。じゃあ、今の感じでキック止めずに動かし続けるっていうのをやって自分で止まったなとかって分かった人います？気づいた人います？何人かぼちぼち、はい、これ自分で気づけるのがまず大事です、はい、
やってて自分で止めてるつもりないんですよ。でも無意識で力が入っちゃって止まるんですけど、それをまず自分で感じ取れるセンスというか、そこを磨くのが大事です。で、止まってるのが分かれば、次から止まらないようにしようとか、何かしらできるので、自分で一人で練習してて上手になれるので、まずは自分で感じる。はい、そこができるといいと思います。で、今度、今の感じで、足を中心に、この場で皆さんちょっと、ゆっくり足踏みをしてください。その場でゆっくり足踏みをしてください。力を抜いてゆっくり足踏み。それをだんだん細かく早く足踏みをしてきてください。一分だけ早くタタタタタタと地面から足がついて離れる、ついて離れるってめちゃくちゃこう細かくやってください。こんな感じでキックを始めはゆっくり足を動かします。それをだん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 細かく速くしていきます。25の中で後半になるにつれてだんだん細かく速くしていきます。その足に合うように手をかいてください。手は何も考えなくていいです。勝手に足に合うので、足をとにかく今みたいにゆっくり大きめにやってたものをだんだん細かく速くしていってください。で、そうするとだんだんスピードが上がるので、これをビルドアップというふうに言います。一回やってみます。こっち側から徐々に速くしていって、その後向こう側から徐々に速くしていきます。出せるともっと細かくなります。水の中だと水の抵抗があるので、早くできる限界があるので、空中に出しちゃった方が速くなります。そんな感じで、25、4回やってみましょう。あんな感じでキック中心でだんだん細かくしてテンポ上げていくっていう感じで泳げるといいかなと思います。あれでスピード上げる練習をしたりとか、スピード上げる必要がないというか、試合出たりしない人もスピード上げる練習しといた方が足を細かくたくさん打てる。たくさん打てるってことは力入って固まってないっていうことでもあるので、力抜けるようになったりするので、スピード上げる練習って時々やっとくといいかなと思います。そんな感じでビルドアップして徐々に上げる練習、これやってみました。じゃあまたコース分かれてやっていきましょう。ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。ああいう感じで毎週木曜日の朝6時だいたい5分ぐらいから全体で体操をして、6時20分ぐらいで入水してます。あれをやった後に泳ぎ込んでいく練習をしたり、あとはもっとドリルで深めていく練習をしたりっていう風にコースを分けてます。で、泳ぎ込んでいくときなんかも結構このタイムとかサークルとか気になっちゃうと思うんですよね。例えば50メートルを、50秒で帰ってきたいとかって思って、こうタイムをすごい気にしちゃう。タイムを気にしてると自分の体とか自分の状態、楽なのかきついのかで、どこがどういうふうにきついのか、足がもうつりそうな感じできついのか、それとも呼吸が上がっちゃってきついのか、腕が上がらなくてきついのかとか、そういう自分の状態をとにかく細かく観察していくっていうことがどうしてもおざなりになって、そんなことよりも50秒で帰ってくるんだとかっていう、そればっかりがフューチャーされてしまうと、いつまで経っても自分のその主観的なレベルっていうのが上がっていかない。なので泳いでる時、特に長距離なんかっていうのはこのペースを刻んでいくんですけど、このペースっていうのは時計とか見ながら 50m 今50秒で来れたとかっていうんじゃなくて、もう泳ぎながらこのぐらいの疲れ加減だったら今だいたい40秒後半ぐらい、45秒ぐらいかなとかっていうのが
自分で主観で分からないといけないんですよ。そうじゃないと毎回焦って飛ばしすぎて、もう最後ヘロヘロになってフォーム崩れてタイムが遅いとか、逆によし今日は落ち着いて入ろうって言ってゆっくり入ったら、そのままペース上げずにゆっくりのままタッチしちゃって、あ、まだ体力余ってるのに全然こう試合で出し切れなかったみたいなことになっちゃったりするので、いかにその自分が今どういう状態にあるかっていうのを泳ぎながら感じるっていうことが大事だと思います。でそういうことを言ってる人って案外少なくてですね、みんな外から見たフォームのことなんですよね。トップアスリートは例えばこう入水して伸びた時にこう肩と頬がくっついてとか、いろいろそういう見れば誰でも分かることを言う人が多いんですけど、主観的なものって外から見ても分からないんです。だから僕がすごいこうスピードで泳いでて、あ、すごい頑張ってますねとかって言われても、自分的には全く頑張ってるつもりないとかっていうことも平気でやっぱり起こるので、主観的な部分をいかに磨いていくか、つまり自分が何をしている時にどう感じるかっていう、ここをとにかくいっぱい練習した方がいいと思います。だからバタ足している時でも、足が今どういう感じになってるか、どこが力が入っちゃってて突っ張ってるかとか、逆に抜けてることでふわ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 本当にこう足がムチのようにしなやかに蹴れているなとか、でそれをどんどんスピード上げていったら、あ、今固まったとかっていうのをつぶさに自分の体を観察して感じ取る能力、それこそが多分センスなんじゃないかなと思うので、そういう練習をしてセンスを高めていくと楽だけど早いっていう世界があると思うんですよ。センスがないけどめちゃくちゃパワーがありますっていう人は、もうとにかくガーッと思いっきり超頑張ってぶん回したら早いみたいな感じになるんですけど、やっぱりそれも筋肉の衰えとともにタイムがどんどん落ちていってベストが出なくなるとか、昔泳げてたバタフライが泳げなくなるとかっていう風になっちゃうので、とにかく自分の主観的なものを磨いていく、でそういうのを磨く練習っていうのは結構東洋的で、中国武術もそうですし、日本のこう武術、武道とか茶道とか華道とか、そういう何々道ってつくようなものに結構そういうセンスとか感覚の磨き方のメソッドっていうんですかね、体系化されたものがあると思ってて、まあ、そういうもの僕結構好きで昔から勉強してるし、今現在も師匠の下で伝統的な武術を学んでるので、そういうところから得られたものっていうのを皆さんにお伝えできるような形で、まあ、水泳と絡めつつのチャンネルの中でお伝えしようかなと思ってます。まあ、もちろん僕も西洋的な解剖学とか運動学とか、そういう生理学的なそういうのも勉強はしているんですけど、こっちを話せる人って結構たくさんいるんですね。そういうの詳しいトレーナーとかコーチって結構いっぱいいると思うんで、僕としてはどちらかというと東洋的なそういう感覚の部分とか内面的なもの、だからトレーニングというよりも稽古に近い感じですね。その稽古的なもの、そこで得られる感覚の磨き方とか、そういったものを割と前面に出して動画を作っていこうかなと思ってますので、もしそういったものにご興味がありましたらチャンネル登録なんかしていただけると嬉しいです。でさらにそういう内容の中でもっと濃密だったり濃厚だったり、ある程度その受け取り手側のレベルとか理解力が上がった状態で言わないといけないなっていうふうに僕が感じている情報なんかっていうのは、僕の YouTube のメンバーシップっていうところの中で動画にして発信するようにしてます。もしそちらもご興味がありましたらですね、下のメンバーになるっていうボタンがあるんですけど、そちらを押していただくとメンバーシップのコースがいろいろ出てきます。スザクっていうコース以上のコースを選んでいただけると、僕がそのメンバーシップ内で出してる動画全部見られるようになるので、まあ、そういったことにもご興味がありましたら、ぜひボタンクリックして様子見ていただけると嬉しいです。という形で、今回は楽に速く泳ぐクロールについて解説してみました。皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。